ダッシュで行こうぜ。どうも武田でございます。ということで本日の動画なんですけれどもね、タイトルとサムネイルを見ていただいた通りになっているんですけれども、東洋の先輩に OB の先輩に喧嘩売ろうかなと、喧嘩を売れる状態になったということで、皆さんね去年のシーズンからずっと言ってたよね、ずっと戦わないんですか、今なら倒せるんじゃないですか、もうずっと言ってたね、みんなね、ようやくだね、待たせた、本当に本当に待たせた。刻んでいこうぜ。え？なんかさ、俺挨拶しない始めたらさ、喋りづらくなっちゃった。ああ、いました。やっとだね。準備整ったね。ここまで強くなっちゃってごめんなさいっていうところはあるんだけど、対戦相手に来てもらおうかなと思います。はい、どうぞ。来たね。もっとスマートに登場して。はい、ということで小沢に来ております。設定上バチバチっていう。ああ、久しぶりです。明けましておめでとうございます。明けましておめでとうございます。お久しぶりです。お久しぶりです。覚えてかな。噛んじゃった。緊張しちゃった。視聴者のみんな多分覚えてると思うんですけど、福田さん覚えてるかな？武田が公式戦で10秒出そうもんならここも出ますってどうせ出ないだろう顔で言ってたんですよ。ね。出ない顔だったやん時で。10秒そんな簡単じゃないからっていう顔してた。出たね。出たね。しかも9じゃなかった。早いの。しっかり早かった。10秒7出た時もアクセルのお世話になったお兄さんとか草野さんにまず連絡して、その次お母さんに連絡して、その次に小沢に連絡しました。え、俺はお前いただろ。ああそうだった。そしたら早っ。ということで小沢さん今シーズン出てください。喧嘩売られた。よっしゃ、高値で買い取ります。よし。小沢さん出るんだけど、やっぱり10秒7今じゃあ小沢さん出ますかって言ったら出すよ。出すよ。今はね出ないかもしれないね。可能性が高いわけ。久保さんとスタブロいて 100m 勝負しろって言われたら俺多分勝てるもん今。まあ俺は10秒7出すために本気でこう取り組んだから、それは勝たなきゃいけないんだけど、やっぱり久保さんも今までねチャンネル出てくれてる時しか多分走ってないから、本当にそれはもう孫をことなき事実よ。いや分からない。電車で遅れる時ぐらいしか走ってないでしょ。あと夜怖い時。それぐらいです。なのでやっぱり10秒7とか8で走って、小田さんが10秒9で走って勝つ絵じゃなくて、10秒7そこらでバチバチにしてるところは多分見たいと思う、視聴者は。なので実はこの動画今1月中旬ぐらい撮ってるんだけど、僕が10秒出たのが9月だったので、10月ぐらいから小沢とコソ練してます。バレちゃった。待って、俺知らないんだ。完全に浮気だこれ。マジのコソ練。ちゃんとウェイトして気持ち悪くなって帰る。どんなに濃い時間を2人で。動画上ならまだしも、俺にもコソ練してたなんてガチやきもち。なので YouTube にアップできないんだけど、その動画をこれからちょっと SNS 上に上げていこうかなと思うので、小沢のこれからの練習を YouTube 上で上げれないとこ結構多いんで、 Twitter とかインスタに上げれる動画を上げていこうかなと思ってるので、皆さんそれもチェックしてほしいなというところなんですけど、小沢さんガチ勝負です。本当に緊張するやつ。ガチだってちゃんと練習しなきゃいけないね。そうそうそう、今月1多くて2ぐらい。うん、月1に頑張っても3。この動画上がったらまた小沢さんの意識変わらないか。変えなきゃいけない。みんなコメントもしまくれ。高評価で応援してください。そうですね、その上がる SNS の練習動画をぜひみんなに見てほしいんで、そういうところで皆さんアクションくれれば、またちょっとやる気変わるかなと思うんで、みんなが応援してくれればしてくれるほど多分質の高いレースが2人でできるかな。これみんなのリアクション次第では小沢の出演回数も増えてくるってこと。みんな頼んだ。僕の承認欲求を満たしてください。タイミング見てかなと思うんですけど、まあ遅くても秋、やっぱ小沢さんの状態もいい時僕で勝負したいんで、もちろん僕もそうですけど、まあ春から夏にかけて一回小沢さん一人で試合出させるんで。ちなみにその戦いの舞台っていうのは本当にがっつりの公式戦でなんか二人でやり合うみたいな感じ。そうですね。日本選手権。え？学生の時出たことあるっけ？ゼロ。日本選手権リレーで日本選手権出たって僕言い張ってます。ああ、じゃあ4。僕は2。小沢その時代から東洋のブレーカー来てるけどさ、全然年取んないね。マジっすか。全然違和感ないよ。今よしきさん突っ込んでくれたんだけどさ、やめてもらっていいですか。忘れてた、それ突っ込む。ないんです。バチバチですけど、ソ連も小沢さんの2人でやってるんで、ちょっと2人で高めていきたいなっていう、2人でいいものをみんなに見せたらいいな、練習をするという感じでやってます。絶対こっちのみんな楽しいよね。どうせみんなそれが見たいんでしょう。どうせね。頑張ります。やっぱ視聴者は小沢さんが勝ってるの見たいと思って。小沢をね、ツイッチっていうゲーム配信アプリを一緒に今やってるんで、細々リハビリをせんとしょてれってれてんてくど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 ん、あれエーピックス、エーピックス、あれれあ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 れ細々だ。あ、じゃああれ概要欄に載せておきますか。ここまで。はい、本日の動画は以上になります。また次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。2、3
最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会に、さようなら。あ、こっちだ。